サイレンノマーズです。お願いします。サイレンノマーズっていうそのバンド名はさっきやった曲がウルノバーズの曲なんですけど、それと次あるサイレンサイレンの曲をサイレンサイレンの名前をかけて組みました。で本当はこのメンバーの他に須原海君がキーボードで入ってくる予定だったんですけど、体調不良で出れなくなって、一昨日くらいに涼香さんがその助っ人で入れって言ってくれたんですけど、涼香さんもちょっと事情で出れなくなってしまったので、この4人で次の曲いきます。次の曲も盛り上がるんで盛り上がりたいと思います。カイ君のヘドバンも見れるので楽しみにしてください。We'll be right back.
ありがとうございました。